秋田滑雪9天遊嘅 Day 7，我哋去返琴日個滑雪場，依家去食呢個拉麵早餐先。前面 safety car 好靚。中級先咯，仲下一段城市咯。唔係，我去初級我都。係啊。我想練翻熟啲詞。係，咁我話咯。可能啲人過晒。
滑雪場非常靚。記憶の粒をつなぎ進み永遠の夢を終える気がしたよみがえるあの日見た日々に開幕とともに悟る結末を別に誰かを求めてたわけじゃないと思うけれど寂しいなそんな時で会うあなたの声は優しくてどこか寂しくて特に何かを
来たりするわけじゃないけれどそばにいたかった知れば知るほど裏切られるのが怖くなった遥か彼方の思い出みたいな幸福だけが僕を包んで蘇るあの日見た日々最善の策とたどる你想去那邊度先？你中意啊？你呢度兜圈啊，總之。冷腸仔。你做咩啊？點解你？開車直擊。攞落去個腸先。啲肉係咪一樣嘅？哇！而家幸運期啊！你冇發脾啊！你唔知創業